こんにちは。今回ご紹介します商品はダイム夏の合併後の特別付録 LED リングライトプレミアムです。はい、リングライトはね、ここにも、2つあります。ちょっとね、真ん中にもう1個、リングライト欲しいなと思いまして、まあ、今回ね、購入しました。はい、じゃあね、中をね開けてみたいと思います。はい、こちらですね、中を開けましょう。よいしょ、ちゃんと出てくるかな。スーッと、あ、なんかバラバラになってたな。なんかこれ出てきた。よいしょ、他にも、あ、はい、出てきましたね。他はもうないかな。はい、これこっち側に置いといて、はい、これがリング、これがケーブル、そしてこれがいろんな部品が入ってますね。これがリングライトの本体ですね。はい、そしてこれが三脚でしょうか。あ、ですね、三脚でございます。じゃあこれ取り付けてみましょう。これスマートフォンの取り付けるやつですね。そしてこれがその取り付けの金具。はい、マウントですね。これマウントはここに取り付ける。よいしょ、これぐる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 回しはい、そしてリングライトをここで回して、固定する。よいしょよいしょ、あれちょっと待って、これはぐるぐるこっち側を回した方がいいかな。あ、回らない、なんだなんだ。ここで締めるのかな。これでキュッて締めて、よいしょ、なかなか、あ、回ってきたか。で、あれ入らないよ、これなんで入らないの、なんで入らないのかな。どうなってるんでしょうか。ネジ穴が合わないというわけでもないと思うんですけれど、なかなか入りませんね。ちょっと一回カメラ止めます。はい、なんとかはまりました。はい、きっちりとはまりました。これスマートフォンの取り付けるやつ、ここも、ここで固定するんですね。これはちょっと曲げた方がいいのかな。で、これでクリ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 と、これも一回カメラ止めますね。はい、なんとか、取り付けることができました。で、これ、ケーブルがあるんで、これ USB の充電器とかに、取り付ければいいですね。よいしょ、これをクリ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 っと。はい、そしてこれ三脚がついてるんで、これをバーンと開くと、ちょっとカメラ上げます。こんな感じで、はい、リングライトつける、使うことができるようになりますね。とこれ、電源に差し込んでみたいと思います。ちょっと待ってね。よいしょ、これをこちら側にあるんで差し込みましょう。よいしょ、差し込みました。そしてここにスイッチがあります。このスイッチで電源入れます。あ、つきました。これ色が変わるのかな。あ、色変わりますね。こんな風にして中光色と白色、あ、色が変わります。で、これでプラスマイナスの、ここにプラスマイナスのボタンがあるんで、ここで色、明るさを変更することもできます。あ、なるほど、こんな風にして変更することができます。プラスでまた明るさを強くすることもできるという感じですね。はい、あ、これなかなかいいかなと思います。ただ私はね、ここにスマートフォンをつけて撮影することはなく、さっき言ったようにここね、左右にリングライトがあって、その真ん中にもう一個欲しいなと思って購入したんで、その真ん中につけてみたいと思います。はい、設置してみました。こんな感じになりました。じゃあ電源を入れたいと思います。はい、こんな感じですね。左右のリングの径がちょっと大きいんですけど、真ん中のやつはちょっとね、リングの径は小さいんですけど、まあ、明るさはそんなに悪くないですよね。
これでずっと明るさを小さくしたり、プラスボタンで明るさを増やすことができるんで、あ、まあ、問題はないかなと思います。はい、 OK です。はい、ということで今回はダイムの夏の合併号の特別付録 LED リングライトプレミアムをご紹介しました。今ね、この真ん中にライトついているんですけれど、まあ、明るいです。買ってよかったかなと思っております。はい、ということで今回はこの件で失礼します。チャンネル登録よろしくお願い申し上げます。